Thank you.
Immerf! Sirago! いつもながら見事だな。さあ、光秀を倒しに行くぞ。あ？どうした？なんだよ、その顔。お前！汚い真似を！光秀様を、光秀様を頼む。おい、本当に行くのか？我らを口封じのため抹殺。それがお主らの筋書きであろう。すでに滅びを覚悟した身、今さらお主と争う気はない。信長様の命を奪ったのは重き大義を果たすため。世は調和の上に成り立つ。乱れては万物が滅びよう。奪った主君の命も、そして共に滅びゆく我が命も、所詮は調和のうちに収まるひとかけら。口惜しきは闇に潜みし邪悪の目。お主の意に任せよう。お主、藤吉郎とは異なる道を行くか？まずは逃げるが勝ちかもね。三河の家康殿を頼りましょう。何遠慮してんの？行くわよ、一緒に。
秀千代殿だったとは流行りすぎたようだ。徳川が家臣服部半蔵にござる。ここはまだ敵地、我らは藤吉郎の追っ手を足止めしておるのよ。時は稼げた。まずはこの場を離れようぞ。ほうほう、我らにぎたまと同じ気配がするの。信心より生まれ、人に寄り添う我らにぎたま。そして怨念より生まれ、人を喰らう新たま。この二つの均衡をなくしては世にあるすべての誠意は成り立たん。長き戦乱で怨念が募り、新たまばかりが勢いを増しておる。このままでは均衡は崩れてしまおう。天下太平がために戦う徳川に力を貸すがよい。案ずるな、わしがついてやろう。気に入られたか。続きはかけながら話そう。我ら伊賀衆が手を配り、家康様は無事に三河へ戻られた。しかし徳川が陣立てを整えるのはまだ先になろう。藤吉郎に対抗した織田の旧臣たちはことごとく敗れ、ついに柴田勝家殿も劣勢に追い込まれておる。そこで徳川に代わり勝家殿を助けてもらいたい。勝家殿の居城は北の将。ここ伊賀より山を越え近江の北へ向かうがよい。勝家殿、そしてお市殿を救えるのはお主のみだ。